楽の授業の段階でベースを聴くならイヤホン、ベースを聴くならイヤホン。ベースオンチャレンジ。こんにちは。ベーシストじゃないただのベース好き、東條かおるです。これから6回に分けてノートの記事と YouTube の動画でベースの音が聞こえるようになる方法というのをお伝えしていきます。文字で読みたい人はノート、動画で見たい人は YouTube、どちらでも選べるようにしましたので、お好きな方法でご覧ください。では早速、皆さんはベースの音って聞き取れますか？聞こえますか？私は今でこそベースが大好きで、曲を聴くときはもうベースしか聴かないっていうぐらいベースが大好きなんですけど、ベースの音が聞こえるようになったのは27歳の時です。で27歳まではどうだったかっていうと、ベースの音が聞こえなかったというよりは、ベースの音が何かも分かってなかったんですね。なんていうかこうベースの音が聞こえないっていうことにも気づいてなかったみたいな感じです。もちろん普通に音楽は聴いてました。特に洋楽が好きとかそういうことじゃなくて、 J-POP のトップ10、ミュージックステーションとか、あとはカウントダウン TV とか、そういうの流行ってる邦楽を TSUTAYA でレンタルして聴くみたいな、本当に多分私昭和51年生まれ、1976年生まれなんですけど、それぐらいの世代の、多分普通の音楽の聴き方をしてずっと育ってきたと思います。でそういうふうに普通に音楽は聴いて育ってきてたけれども、ベースの音っていうのがどんな音かっていうのは全く考えたこともなかったんですね。そんなベースの音が聞こえなかった私がベースの音が聞こえるようになった時から、もう今までずっと十何年間ベースラインを聞くのが楽しくて仕方ないんですね。でこれからベースラインっていう言葉すごく出てくるんですけど、何回もベースラインっていうのはベーシストが奏でてるメロディーとか、ベースが鳴ってる旋律みたいな、そのベースのメロディーラインだと思ってください。そのベースラインが聞こえるようになってものすごく楽しくて、やっぱりこう音色、音にドキドキしたりとか、ベースが入るところのタイミングだけでなんかドキッとしたりとか、リズムにワクワクしたりとか、本当にベースを聴くのが楽しくて仕方ないんですね。でこのベースを聴く楽しさを皆さんにお伝えしたいと思ってこの企画を始めました。だからベースがバンドで重要だとか、ベースを聞こえないと音楽が分かってないとか、そういう難しいことが言いたいんじゃないんですね。とにかくベースが聞こえるようになったら楽しいよっていうことを伝えたい。できれば仲間を増やしたい。ベースを語る友達が増えたらいいなって、そういう気持ちでいます。イメージとしては、ベースが好きになるまではいかなくても、なんかベースをこんだけ好きだなっていうことを語ってる人を見るのが面白いって、それぐらいでいいので、軽い気持ちで聞いてもらえればと思います。ではここから早速本題に入っていきます。私が思うベースが聞こえるようになる方法っていうのは2つあります。最初の1つはイヤホンで聞くことです。もうこれがもう一番重要というか、入り口というか、全てというか、前提と言ってもいいぐらい大事なことなので、とにかくまずイヤホンで聞いてもらいたいと思います。で多分ね、私のスマホはすごくスピーカーがいいから大丈夫、ベース聞こえるとか、お父さんが彼氏がいいアンプ持ってる、いいスピーカー持ってるからそれで聞こえるとか、多分いろいろあると思うんですけど、とにかくまずはイヤホンで聞いてもらいたいんですね。こういいイヤホンを買う必要はなくて、例えば100均で売ってるやつでもいいし、何だったらスマホ買った時とか何か買った時についてくるイヤホン、なんか無料のイヤホンとかでも何でもいいです。できればこういうカナル式といって耳の穴に突っ込むタイプのイヤホンだといいんですけど、なかったら本当に普通のお手持ちのイヤホンで大丈夫です。で多分真面目な人ほど、どうせベースの音が聞こえるような練習をするんだったらちゃんとしたイヤホンを買おうとか、高いイヤホンを選んでとか思いがちなんですけど、それは後で大丈夫です。とりあえずは0を1にするところから始めてください。1を5にするとか10にするとかは、あとはベースがもっと聞こえるようになりたいなって思ってくれてからで大丈夫です。とにかくまずは今お手持ちのイヤホンを用意してほしいと思います。私もそうなんですけど、あんまりイヤホンばっかり聞いてるとちょっと耳の調子が悪くなるとか、難聴が心配っていうこともあると思うんですね。でそういう場合はベースが聞こえやすいスピーカーっていうのもあります
だから無理しなくて大丈夫なんですけど、無理じゃなければ一度イヤホンで聞いていただきたいんですね。これだけイヤホンって連呼したので伝わってると信じたいんですけど、もうね本当に音楽の授業の段階でベースを聴くならイヤホンってもう教科書に書くとか教えといてもらいたいぐらい本当にめちゃくちゃ伝えたいんですよ。でイヤホンをしないでも聞こえてると思ってるベースの音っていうのがあるんですね。動画で説明するとスラップっていうんですけど、そういう叩くような奏法か細い弦の高い音、ハイポジションっていうんですけども、で逆に私が一番大好きな太い弦の低い音のベースらしいベースラインっていうのはイヤホンをしないと聞こえづらいんです。でこの2つの動画を聞き比べてみてもらえたらよくわかると思います。1回はイヤホンをして、もう一つはスマホのスピーカーそのままで、ただこれはベースしか鳴ってないのでどちらにしても聞こえると思います。ですが他の楽器の音が入ってくるとこの差がすごく分かりやすくなります。なのでもう本当に私の一生のお願いを聞いてもらうつもりで、ぜひ一度騙されたと思ってイヤホンで聞いてみてください。よろしくお願いします。というわけでベースの音が聞こえるようになる方法の1つ目がイヤホンで聞くことでした。2つ目はもう最初に言っちゃいますけど慣れです。ただこのベースの音を聞くことに慣れるっていうのは一言で慣れるって言ってもいろんな方法があると思うんですね。それを私が思う効率のいい慣れ方というのをここから残り5回で話していきたいと思いますので、チャンネル登録や各種 SNS のフォローをよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、SNS のフォローなどよろしくお願いします。